もうね、今回主役はジオンなんですよ。いかに敵からの攻撃を受ける前に補給を済ませるのか、そして攻撃を受けたら次は何をすればいいのかという能力がある男たちが持っているものとかを 100%、120% 使いながらどうここを生き延びるのかっていうふうにやっちゃうから、もう見てる人間は絶対ね、ジオンの味方をして見ちゃうわけです。今回はですね、敵の補給艦を叩け第3回ですね。これの見どころです。ようやっとですね、本格的な戦闘シーンに入りました。これまでですね、ホワイトベース主人公がですね、襲われたので防戦する、防ぐっていうばっかりだったんですけども、ついにアムロたちの攻撃の番になります。で、アムロたちの攻撃の場になる、さあどうなるかと思ったらですね、カメラ、つまり視聴者が見てる主観は今度はジオンの方に完全に映っちゃうわけですね。そしたらですね、ジオンのですね、今回は圧倒的なプロフェッショナルの戦い、ホワイトベースの方が素人の戦いなんですけども、ジオンの方のプロフェッショナルなやり取りっていうのが、まあ、今回の見どころになっています。とにかく攻められた時のプロの対応がですね、どんどん見えてくるとですね、コマーシャル直前のアイキャッチ、コマーシャル挟んでアイキャッチがあるんですけども、このアイキャッチ前後のですね、ジオンのおじさんたちのですね、かっこよさにですね、解説する岡田斗司は悶絶してますからですね、岡田斗司の悶絶をご覧ください。とにかく敵のね、補給中を狙ってですね、正義の味方側が攻撃をかけるっていうですね、古今東西アニメ史上初めてのですね、そんな不思議な面白いですね、戦闘シーンがまあすごいです。事前にあれこれ言うのはここまでにしましょう。それではですね、ガンダム講座始めてください。ガデム、コンベアパイプをやられた、船を無罪から離せ。で、言ってる最中にもかぶさるようにジオンの兵隊が第2波来ます、7、6というふうに言っています。このミサイルらしきもの接近衝突まで3、2、1でカウントダウンしてると、シャアとガデムやってるのは一刻も早くもうぶつかるのはもうしょうがないから、両方とも誘爆してですね、2艦とも落ちるのを防ぐために船を引き離そうとするんですね。船を引き離せって言ってる時に第2波来ます、7、6というふうにカウントダウンしてると、シャアがガデムに、ガデム運んできた雑魚を放出しろと。もう通常の補給はこの瞬間シャアは諦めて、宇宙空間で構わない、コンベアパイプなんか構わないからどんどん雑魚を出してくれ。ガデムが、ああ、なんとかしようって言うと、兵隊が2、1っていうふうに言われる。つまり、第2波来ます。7、6、5、4、3、2、1の5、4、3のカウントダウンの部分を本当は背景で言ってるんだけど、そこを飛ばしてシャアとガデムの、もうそんなミサイルが迫ってくるということ関係なく、次に何をすればいいのかというやり取りだけ語るんですね。ここら辺のそのジオンのですね、兵隊のブライトさんのですね、連邦軍のホワイトベースの中の混雑ぶりというかですね、混乱ぶりに比べて、なんてジオンのですね、このかっこよさ、やり取りが誰かを責任追及するわけではなく、なんでこんなことになったのか、なんでミサイルが見つからないのかと、そんなことではなく、どっから来たのかではなく、今何をすればいいのかというと、ミサイルが当たって両方とも誘爆でなくなっちゃうのが一番ダメだから、まず2つを引き離せ。引き離したらコンベアパイプがもう使えなくなるから、じゃあ、ザックを宇宙空間に放出してくれっていうふうに言ってる間に、ミサイルが次のやつがドーンとぶつかると。で、ガデムの方にカメラが映って、ガデムのセリフ、ザックをシャアに渡さにはならんのだというふうに部下に伝える。もうすでにミサイルは当たってるんだけど、そうじゃなくて、この船のことは諦めて、船の倉庫にある物資、武器、弾薬、食料を宇宙空間に放出して、とにかくシャアに渡せっていう風に部下に命令する。シャアのセリフ、これガデム、シャア、ドレのセリフ、3つ連続でバンバンバンと出ます。ガデム、ザクをシャアに渡せにはならんのだ。シャアが、マシュフィックス、船の外でザクに乗り移る支度をしておけ、私は先にモビルスーツで出撃する。ドレン、あるだけの高弾ミサイルを水平撃ちするんだ。三者三様にその場で取るべき最適の手段っていうのを部下に命令します。ガデムはまず何よりも持ってきたモビルスーツをシャアに渡すために放り出せっていうふうに部下に命じて、シャアは放り出したモビルスーツに乗るためにパイロットにまず船の外に宇宙服着て出て行って乗り込め、で僕はもう赤いザックが自分のものがあるからそれで先に出て時間を稼ぐっていうふうに指示して、ドレン、シャアの部下はですね、あるだけのミサイルを水平撃ちしろと、つまりもう攻撃されて方向もよく分かんないし、どこに敵がいるのかも分かんないんだけども、今できることはとりあえずの武器をどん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 発射するっていうですね、そのことしかできないのでやってしまうということですね。
あれだけの高打ミサイルを水平撃ちするんだってドレンが言って、ミサイルをバーッと水平撃ちしたら、なんか太陽の方でダダダダッと撃ったんだけど爆発すると。多分ね、命中してない、ミサイルが自爆しただけなんですけど、バーッと命中したところでようやっとアイキャッチが入って CM に入ります。もうね、今回主役はジオンなんですよ。何が今回面白いかって言った、つまり冒頭ホワイトベースの中の揉め事やってるんだけども、戦闘になった瞬間に見てる人の主観は確かにどうやって攻撃するかっていうアムロとリュウとのやり取りはあるんだけども、明らかに面白みっていうのはいかに敵からの攻撃を受ける前に補給を済ませるのか、そして攻撃を受けたら次は何をすればいいのかという能力がある男たちが、自分たちの能力というかね、持ってるものとかを 100%、120% 使いながらどうここを生き延びるのかっていうふうにやっちゃうから、もう見てる人間は絶対ね、ジオンの味方をして見ちゃうわけです。でそこでアイキャッチで CM に入ってしまって、もうあのどっちが主役だっけと。で CM が開けたらですね、いきなりですね、指揮を取るドレンのシーンから始まってですね、相変わらず相変わらずジオン視点です。延々、これがですね、シャアの部下のドレンですね、これがですね部下に言ってます。シャアがドレン、パプアをカバーするんだ、この攻撃はモビルスーツは戦艦じゃない。もうコックピットに乗ってですね、シャアはシューッとあの宇宙空間に出てるんですね。そしたらドレンは了解です、180度回答急げ、残りのミサイルのあるブロックは全弾太陽に向かった水平にぶち込め、でメガ粒子砲のエネルギー充填にどんくらいかかるか、5分20秒というふうにこう言います。180度回答急げって言ってるんで、この前のジオン兵は一生懸命ダリンをこうぐるぐるぐる、宇宙空間でもダリンあるんですよね。まあここら辺のね、なんかちょっとレトロさがガンダムの面白いところなんだけど、ぐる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 回して回答、いわゆるホワイトベースと同じですよね、ようやっと攻撃体制を取ろうとしてます。相手の方に頭を向けようとしてます。メガ粒子砲ですねのエネルギー充填にどれくらいかかるか、5分20秒かかるというふうに言われるんですね。そうするとドレンが、遅いわ、メインエンジンのパワーを落としすぎたと言うと、ジオン兵が第3波が来ます、7、6、5、4っていうふうにカウントダウン始まります。この圧倒的なですね、戦闘のテンポの良さ、そして視点が完全にジオンの側になってしまって、でおっさんたちがもうとにかくね、ドレンもね、補給艦のですねガデンもかっこよすぎるんですよね。それを見せていって、時々あの攻撃してくるコアファイターとかも映るんですけども、本来だったら攻撃してくるコアファイターの中のリュウさんがいて、リュウさんがえいジオンめって言って、なんかスイッチ入れて機銃撃つシーンがあってもいいんですけど、一切ないんですよね。なんかコアファイターの、あのコックピットは青く塗りつぶされてですね、青く塗りつぶされてるのは非人間性、いわゆる主役ではないっていう意味なんですね、アニメにおいては。もし見てる人間の感情移入させたいんだったら、コックピットはちゃんとガラスは透明に描いて、中にいる人間をちゃんと描いたら、その瞬間見てる側の主観っていうのは飛行機に乗ってる側に映るんですけども、飛行機のガラスを青く塗りつぶしちゃうということは、いわゆるそれはサングラスをかけてる人間と同じで、その人の感情を見せたくない、主観に入らせたくないって演出意図なんですね。というわけでですね、サングラスをかけてる状態のですね、中が見えない、誰が乗ってるかわからない、得体の知れない飛行機が我らのジオン機を攻撃するという攻撃シーンが重なってですね、もうここら辺のシーンは延々逆襲を受けているジオン頑張れっていう風になっているんですね。そこでようやっとガンダム出てきてですね、バズーカ砲みたいなのを抱えてですね、バズーカ発射したらですね、それに対してシャアがマシンガンを撃ったらですね、一発目外れて、二発目でようやっと自分のですね無彩に飛んでいくガンダムが撃ったバズーカを撃ち落とすのに成功するんですね。これ第2話のですね、ガンダムが発進して無彩からのミサイルを撃ち落としたシーンに対応してるんですね。アムロもシャアも両者とも一発目は外して、二発目で敵の弾をですね撃ち落として危機回避だから、実は両者の能力っていうのかな、アムロの方はモビルスーツの高い能力とアムロの低い能力ですね、シャアの方はモビルスーツの低い能力とシャアの高い能力っていう、まあ、この関係あるんですけど、ほぼ両者の実力が拮抗していて、で今回のシーンがですね、そのジオン中心に組み立てられているという証明にもなってるんですね。第2話のアムロを中心としたホワイトベース側を中心とした攻撃される側の恐怖っていうのをですね、今度はシャアを中心にしてジオン側で書くというふうなことをやってます。それに対してですね、もういかにじゃあ俺たちも戦ってやるかというガデム、さっきのじいさんがですね、いい味を見せて意地を見せるとですね、明らかにこの主観がジオン側の方に行きます。ジオン軍人の格好良さはよく語られますが、その理由がテレビアニメの演出にあるという指摘は岡田さんらしい深い考察で大変興味深かったです。
動画のご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントもよろしくお願いします。